そうです。皆さん今日は何の日だか知ってますか？そう、すごいいいですよ。そうなんです。しかも AKB グループさん全体の中でですよ、8位。ねえ、めっちゃ嬉しいです。ありがとうございました。ありがとうございました。たくさんのたい焼き、めっちゃ嬉しいです。今日は巻いてます。そう、今日は何の日か皆さん知ってますか？お、ちょいちょい答えが聞こえてきますが、お、F さん、ブラボー、ありがとうございます。そう、ベスト8、そうそう、ありがとうございます。嬉しいです。大丈夫？気色悪くない？お、答えが聞こえてきました。そうなんです。ちょっと次していきます。今日は9期生お披露目の半年。ありがとう。そうなんです。今日12月19日に私たちお披露目されたのでですね、お披露目から半年が経ちました。ありがとうございます。半年、半年。アンケンさん、ハト、ありがとうございます。ありがとう、おめでとう、おめでとう、ありがとうございます。いや、皆さんのおかげです。ねえ、あっという間ですね、半年。あ、サックス、しょうちゃんもありがとうございます。コバトンさん、ハート、お疲れ様です。ありがとうございます。そういうことです。今日はお披露目から半年が経ちました。今日で。あっという間ですね。12月19日のチームエンデさん、夢中ライブ公演でお披露目されてから、半年が経ちました。あっという間の半年ですが、はい、ありがとうございます。コバトンさん、ハート100個、ありがとうございます。ヤスさん、サックス、ありがとうございます。半年おめでとう、ありがとうございます。皆さんのおかげです。半年ありがとうございます。本当にあっという間ですよね。濃い半年、本当にもう人生で一番濃い半年でした。まあ、これからもっと濃くなっていくことを願いますが、はい、もっとこれからね、濃くしていけたらなと思いますが、9期のみんなと、まあ、出会ったのはもっと前だけど、まあ、でもこう正式に9期生ってなったのはね、半年で、 NNB になって、9年じゃない、 NNB になって半年が経ちました。わー、あっという間ですね、半年。あ、テロップに書こうかな。アイドル半年です。半年。それはスルーしてください。しゅうちゃん、しゅうちゃん、オープン、ありがとうございます。ママのママで、たい焼き、あ、ウミカメのお越しさん、頑張った、くす玉、ありがとうございます。くす玉、ありがとうございます。うれしい。ビビビビさんもサックス、ありがとうございます。全くノーマークだったのに釣られた、だって。うわー、そうなんですね。ねえ、ちょっと照れちゃいます。嬉しいです。ムーチョさんもくす玉、頑張った、ありがとうございます。くす玉、ありがとうございます。半年、うわー、嬉しいですね。最初、半年の頃、最初からね、見つけてくださった方も 半年。よしみんワールドあります？それ、ユカタンワールドじゃない？そう、ユカタンワールドといえば、私がゆかちゃんを他己紹介した動画が9期生のツイッターに上がっていますので、ぜひチェックしてください。編集頑張りましたんで。編集頑張ったし、実はね、本番めっちゃ緊張して2人とも静かなんですけど、めっちゃ練習をね、ふざけながら頑張ってたんですよ。 あ、ヘイハチさん、猫の合唱みたいなやつ、ありがとうございます。猫の合唱。アンケンさん、花束ありがとうございます。猿山さん、小判ありがとうございます。朝芽さん、拍手ありがとうございます。あ、見ましたか？見たよ、ありがとうございます。おさむさん、はじめまして。よしみんこと、よしみあねです。はじめまして、ありがとうございます。
素晴らしかった編集、さすが、わー嬉しい、編集得意なんですよ実は。実はね、ここだけの話、もう一個上げる予定の動画があるんですけど、それがですね15分ぐらいあるやつを2分までにカットしなきゃいけなくって、実はねもう一本動画あるのでちょっと待っててください。15分も2分ってなかなか厳しいし、休憩生のさいいところをカットしたくないんですけど、カットせざるを得ない感じなんですよ。鹿尾さん、だるま100個、だるま釣りありがとうございます。そう、カットえぐいですよね。15分を2分まで。 F さん、花束ありがとうございます。しょうちゃん、ありがとうございます。7.5 倍速はもう小畑さん、ありがとうございます。センスある編集、うわー嬉しいな。ちょいちょいねキラララランとか、これとかねちょっと写真入れてみたのもポイント。ベベベベさん、ハト、ありがとうございます。ありがとうございます。ノーカット版は、まあ、やばい、 YouTube があればいいんだけど、 Twitter2 分までしか載せれないんだよ。お、8ヶ月前に、おお、そうなんですね。みょんさん、サックスありがとうございます。ツツツツツ、アルトサックスかな、このサイズは。ありがとうございます。半年が経ちました、ありがとうございます。あ、8個ツイートしちゃうそう、59番ちゃんでした。はい、私ね、クックポン、ゴクポンが吉見屋になった日ですね。吉見屋記念日ですね。吉見屋ですって言ってね、ゴクポンだってはね、気づいてくださる方もいて嬉しかったです。大君、レインボースターありがとうございます。お仕事お疲れ様、今日は皆さんお疲れ様です。朝も場面遅れてないですよ、すいません。明日はね、配信朝かな、朝かな、多分。ロクポン時代にも出会いたかった。いやいや、今出会ってじゃないですか嬉しいですね、懐かしい。はい、ロクポンから吉見彩の記念日です。ユシミワールドある、ユシミワールド、お、コンサート見てくださったんですね、わー嬉しいですね。次のコンサートではもっと皆さんが分かりやすいようになれたらいいですね。新規ですが、いや全然、新しい方も本当に嬉しいので、ユシミはね増えてもめっちゃ嬉しいので、増えてもお一人が何より大切なんですけれどもね、本当にありがとうございます。ヨシミが小学生か中学生の時にビットコインだった、合ってないですねミツーさん、生は見たことないんですよ。そう、今言う人みんな子さんですよね、子さんって言えるように頑張ります。研究生の頃のウォッチルだぜって言えるように頑張りますあ、そうなんや、玉書き、そうなんですよ、玉書き更新行かなきゃ。毎日初めて見るような気持ちで初心を忘れずスタイル始めましてリュウリュウさん、本当ありがとうございます。お、本物見たことない、そうなんですね。じゃあそれはもうぜひ劇場でお待ちしてます。握手会かオンライン話し会でも、はい、動いてる私はね劇場で見れます。キビキビしてるバニラアイス大好きバニちゃんさん、はじめまして、よしみんことよしみあねです。お気軽にコメントお待ちしてます。
みくにさんもありがとうございます。ぜひコメントお待ちしてます。ねえ、夏コンも近づいてきてワクワクが止まりません。よしみにー、はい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 、たやき八ありがとうございました。ありがとうございます。はあ、半年ね、これからもっともっとヨシミンの輪を広げていきたいと思います。嬉しいですね。コバトンさん、だるまありがとうございます。公演出たいです、早く。もうなんか公演、やっぱ公演好きだなって思いますね。ね踊るの好きだわって思います。コバトンさん、だるまありがとうございます。ケイモンさん、バラありがとうございます。いや、ほんと早いです、半年も。だって覚えてないですけど、覚えてますもん、12月19日のこと緊張しすぎて雪乃さんだって思ったぐらいしか記憶がないんですけど、でも覚えてますもん。なんかわーっていう。その日からブログも始めてね、モバメも、モバメも半年、ブログも半年ですね。配信はまだ半年じゃないけどね、1周年、あっという間に。1周年はね、あれなんですよ、1周年と、あとなんかお披露目の日と初パフォーマンスの日が休憩生って違うから、は、初お披露目は名前だけ言ったからあれなんだけど、もう1個 1周、もう1個記念日があって、元旦ももう1つのね初パフォーマンスだから、来年の1月1日元旦はあれですね、なんと皆さん覚えてますか、1周年記念公演をね休憩生でね、させていただく予定なんですよ。何するんだろう。今の世代交代前夜公演なのか、同じセットリストなのかな、1周年の時と、分かんないけど。そうなのでワクワクが止まりません。ヨシミンのはそう広げていきたいですね。友和さん、サックスありがとうございます。サックス、デコデコさんもありがとうございます。タマキーさん、ダルマありがとうございます。健全ヨシミン 30? うわ、すごい、めっちゃ強い青いボーイさん、バラありがとうございます。あー、公演初日も、確かに公演初日も記念日ですね。この前2ヶ月を迎えさせていただきましたけれども、友和さん、ハートありがとうございます。キュンです。カツラさん、ダルマありがとうございます。これからも末永くよろしくお願いします。今日もブログあげるのでぜひ見てください。川崎さん、ありがとうございます。シロちゃんさん、ハートありがとうございます。ではピアノ1曲。暑いですね、今日もめっちゃ暑いですよね。では365インチの紙飛行機を弾きます。
外しちゃった。365日の紙飛行機でした。久しぶりに弾きましたね。ただいま前髪がベリーロングとなっております。ベリーロング、はい、ありがとうございます。たくさんのパチパチありがとう。いや聞いていただきありがとうございます。いやいやありがとうございます。あー、かつやさん、大君、音符なぎひと、しゅうちゃんもありがとうございます。こばとんさんも、うーかメインの箱しさんも音符ありがとうございます。かわいくなって画面が。みょんさんもミラーボールもありがとうございます。ありがとうございます。ねえこの曲いいですよね。あ、音符365日紙飛行機ありがとうございます。ありがとうございます。ねえ暑いですよね。あ、名前側で、ね、すごく小さく見えるんですけど、隣に並んだらそうでもないんですよ。うちはね、隣に並んだらこんな感じだから、クマと並ぶとこんな感じ、クマと並ぶとこんな感じなんですよ。ありがとうございます。たくさんパチパチって拍手してくださってありがとうございます。ミラーボールありがとうございます。わあめっちゃパチパチありがとうございます。わあありがとうございます。お茶さんありがとうございます。ベリーロングありがとうございます。いやーありがとうございます。むいちゃさん拍手ありがとうございます。ありがとうございます。消えました、押します。今まだまだ高いもう皆さん今日ここにいる時点で皆様ユシミンなのでよろしくお願いしますやったありがとうございます。いらっしゃいませ、ありがとうございます。クマトンさん似合う、ありがとうございます。 50m もないですよめっちゃ遠いんですよ。ヨシミの顔の50匹それはやばい絶対ないよ。赤巻紙、青巻紙、黄巻紙さんハートありがとうございます。言えますヘイハチさん、あ、青ペンライトありがとうございます。ねえありがとうございます。ヨシミになってくださって、最近ね、あの公園とかで隣の席になったりとかしてね、ヨシミの方同士が仲良くなってくださってるのが嬉しいです。ぜひ皆さん仲良くなってくださったら嬉しいです。ヨシミン同士で、はい、ママミンです、ヨシミンはの声ママミンの人った。カラオケ歌いたいんですけど、こっちの携帯で配信してるからさ、アナが違うんだよね。ママ歌おうって来たんですけど、穴がイヤホン違うのよ。はい、今リンゴで配信してないから邪魔すんで、おそうね、お隣とかでね仲良くなってくださると嬉しいです。なかなか皆さんあれですか、結構人見知りの方が多いのかな、もしかしてお尻に似るってやつですかね静かな方が多いのかな、どうなんだろう。あ、人見知りするんだ。推しに似るってやつですね、それは。推しに似るってやつだ。あ、勇気いるって。リンゴちゃんとロボットちゃんで、今ロボットちゃんでやってるから。ねえ、統一してほしいですけど、いろいろあるから、イヤホン違うのよ、これ。まだフォローしてない方、ぜひ、フォローよろしくお願いします。あ、しか言えないんです。私もですよ、話しかけてほしいです推しに似るってやつですね。めっちゃ人見知りじゃんみんなみんな人見知りや、うん、同じですね、仲間です、一緒だ一緒ね、似るってやつですね、いいですね。当日元気キャラじゃないですよ、ゆき元気とかじゃないですよ。コバトンさんラブレターありがとうございます。
暑いですね。汗がすごいです。足から汗めっちゃ出てますもん。あ、仲良くなりました。わあ、いいですね。嬉しいです。そう、よしみんさん同士に。いや、私人見知りですよ、全然ね。そうですね、これどっちかしかできないの辛いですね。なんかじゃあめっちゃ隣の部屋方が出てるんだけど、ママの部屋おでん屋さん、本当ありがとうございます。明日からね、恐怖のあれが始まるんですよ。あれですよ、あれ。人見知りに見えない？人見知りですよ全然人見知りですよ。私9期生、自分から話しかけたのはレイナちゃんぐらいだもん。レイポン、レイポンはレイポンが話しかけてくれたけど、初めて会った時ね、レイナちゃんぐらい自分から話しかけたの。あれです、あれ、あれですよ、恐怖のあれ。うーん、モバメに送ります勧誘みたいな勧誘するスタイル、これですよ、これ、これですよ。いや、レッスン開始全然恐怖じゃないですよ嬉しいもん、これですよ。あ、あれね、選定上手そう、あれは辛いです、みんな分かってる、本当に知ったかじゃないのアミタもリコーダー吹いてたのアミタもリコーダー吹いてるんだあんな風にじゃないんです。そうそう、そういうあれよ。あ、あれで、ね、もうあれかみんな分かるぞ。そうそう、夏のやつですよ。まあ詳しくはモバメでそら、あれよ、穴掘りじゃないですよ、モグラじゃないよいい、人見知りって言える人は本当の人見知り。いやいや、本当に人見知りですよ。私先輩にはさ、全然人見知りしないタイプなんですけど、いや全然ね、あのしないタイプではないんですけど、でも人見知りするとかいう概念じゃないじゃないですか。先輩と話すときってもう自分からさ話しかけないとダメじゃないですか。でも同期とかは全然人見知りですよ。ああ、あれね、モバイルを取りますね。 ありがとうございますミンミンのピュアレター、ぜひお待ちしてます。モバメも、まああれはモバメで話すとしますので、ではご飯、最初からご飯もやばい。あ、リコーダーみんな反応してる。ベレッタさん、サックスありがとうございます。いや、先輩はさ自分からいいかな、あれじゃないですか、人見知りとかいう感じじゃないけど、同期はね全然人見知りですよ。13位、急に始まります。13位、ヤスさんありがとうございます。12位、 F さんありがとうございます。11位、コバトーさんありがとうございます。10位、ヘイハチさんありがとうございます。9位、カツラさんありがとうございます。8位、アンケンさんありがとうございます。7位、ビビビビさんありがとうございます。6位、ウーカメインの箱石さんありがとうございます。5位、ムーチョさんありがとうございます。4位、ダイくんありがとうございます。そして3位は、ドゥルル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 ルミョンさんありがとうございます。ありがとうございます。はい、2位はドゥルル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 ルン、ともかずさんありがとうございます。ありがとうございます。そしてこの配信の1位はドゥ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 しょうちゃんでした。ありがとうございます。食べました。ありがとうございます。皆さんもありがとうございました。あ、たまきーさん、ハートありがとうございます。まだフォローしてない方、ぜひフォローよろしくお願いします。明日の配信もまたするので、よろしくお願いします。ブログもあげますね。モバメであれ言いますね。あれ。では、またねー。
あ、いいですね。またねー。明日朝です。明日朝にしますね。明日朝です。朝です。お願いします。またね。半年ありがとうございます。半年ありがとうございます。またね。明日朝です。朝お会いしましょう。あ、ちょっと6時か7時かは未定です。6、7時かな、多分。またねー。